こんにちは、ペッパンです。今回の動画は崩壊スターレールの物語を分かりやすく解説していく動画になります。パート1ではヘルターステーションからヤリーロ6までとなっております。では、張り切って見ていきましょう。開幕の舞台は宇宙ステーションヘルタ。意味深にカノンのエアバイオリンを弾きながら登場するカフカ。反物質レギオンに侵入されている宇宙ステーション。そしてその危機を救おうと動いている請求列車組から物語は始まります。序盤からいきなりプレイヤーを混乱させる形でスタートしていきました崩壊スターレイル。このゲームは専門用語がとても多いのですが、一度理解してしまえば物語がかなり理解しやすくなっていくので、複雑な場面はその度、解説していきたいと思います。この段階ではまず反物質レギオンとは世界を滅ぼそうとする者たちという理解で OK です。宇宙ステーションが混乱に包まれている中、性格ハンターのカフカと銀狼は混乱に乗じて宇宙ステーションの主であるヘルタが隠していた性格を探していきます。ここでの補足は、性格とは世界にとって害がある物体です。性格ハンターとは謎に包まれているグループで性格を手に入れるために様々な世界から集まった少数精鋭の者たちのことです。エリオとは性格ハンターの一員で未来を見ることができます。そしてカフカは崩壊サードでは主要キャラではなく武器のイメージとして登場しておりますが、崩壊スターレールとの直接なつながりはまだ見つかっておりません。そして銀狼については崩壊サードで彼女の元になるブロニーというキャラクターがいますが、同じく設定が似ているだけで現在では直接的なつながりは確認されていません。性格を手に入れたカフカは事前に用意していた器に性格を入れます。この器が今作の主人公となります。ここで注意すべき点は、カフカたちにとって主人公が記憶喪失になることは想定済みのようで、そして記憶を失う前の主人公はどうやらカフカたちのことを知っていたようです。カフカはエリオから予見された未来を主人公に伝えた後、主人公を請求列車組に残して行方をくらまします。そして主人公は気絶しているところを列車組の炭鉱と美月なのかに保護されました。ここから主人公は請求列車組と行動するようになります。主人公たちは敵の反物質レギオンを排除しながらヘルターステーションの防衛責任者のアーランと合流し、避難場所につながっているエレベーターを目指しますが、目的のエレベーターを前にして強敵が立ちはだかりました。そこに間一髪で列車組の姫子が駆けつき、敵を一掃した後、主人公たちと合流いたしました。宇宙ステーションの主制御部門にたどり着いた主人公たちは宇宙ステーションの所長であるアスターと合流して現在の宇宙ステーションの状況を理解しました。ここでの補足情報として、姫子は崩壊サードでは重要なキャラクターです。崩壊スターレールの姫子と直接的なつながりは現在確認されておりませんが、現段階の情報からではパラレルワールドの姫子だと思われます。そしてナノカ、タンコン、アーランとアスターは今作初めて登場するキャラクターになります。一旦ここまでのことを分かりやすいようにまとめると以下のようになります。1、物語の開始は宇宙ステーションヘルタから。2、宇宙ステーションは宇宙から来た化け物に攻撃されていた。3、この世界でのヤバい物体イコール性格ということです。4、カフカと銀狼は隠されていた性格を手に入れた。5、カフカはその性格を主人公に埋め込んだ。6、主人公は記憶喪失していた。7、主人公は列車組と共に行動した。8、宇宙ステーションを戦艦で例えるとブリッジなような場所に主人公たちは移動したとなります。主人公たちが現状を把握したところで終末銃は攻撃を再開しました。これを見た姫子は一刻も早く列車組のベルトと合流した方が良いと提案し、主人公たちはサポート部分に停車している請求列車に向かいました。なお、ここで姫子が話していた壊滅の指令とは、簡単に言うと超強い敵の幹部みたいな人物だと思ってもらえば OK です。そして終末銃とは敵側のモンスターの姿をした大型兵器みたいなものだと思ってもらえば OK です。そしてベルトは実際に崩壊サードから来ているキャラクターになります。崩壊サードでは幾度も世界を救っているめちゃめちゃすごい人で、
彼に関しては詳しく説明している動画を作ってありますので、気になる方は概要欄のリンクからお願いいたします。主人公たちはもう少しで請求列車にたどり着くというところで、週末中に道を阻まれてしまいます。激闘の末、主人公たちはなんとか週末獣を撃退しましたが、週末獣は最後の力でナノカちゃんを危機的状況に追い込みました。主人公はこれに対して身を挺してナノカちゃんをかばいました。その瞬間、主人公はなぜか見知らぬところに意識が飛ばされ、そこでアイオン、ナヌークに出会います。なお、アイオンとは崩壊スターレイルの世界で複数存在する神という理解で OK です。そしてこの謎の空間で主人公は壊滅のアイオンナヌークに一別され、壊滅の力を得ることになります。その直後、主人公は現実へと意識が戻りましたが、主人公がもらった壊滅の力はすぐに暴走を始めました。その力で終末獣を消し飛ばしたところまでは良かったのですが、周りの仲間をも巻き込む勢いでさらに暴走していきます。そこにベルトが現れ、杖の形状の武器で主人公を気絶させてその場を収めました。ベルトが攻撃に使用した杖は崩壊サードでも使用されていた第9の神の鍵エデンの星というすごい武器となっております。重力を操る能力を持っています。さあ、ここで一旦現状を簡単にまとめましょう。1、敵の攻撃が激しくなってきたので請求列車に戻ろうとする主人公たち。2、列車を目の前にして敵のボスが現れる。3、敵のボスを倒す直前で敵のボスが致命傷となる一撃を主人公の仲間に放った。4、主人公は命を落として仲間の盾になった。5、その瞬間なぜかこの世界の神のうちの一人と対面し、その力を得る。6、主人公の力が暴走してしまう。7、列車組のベルトが主人公の暴走を抑えたということになります。主人公が気絶から回復したのはすでに敵の脅威が去った後でした。そして炭鉱は主人公に姫子を探すように伝えます。主人公は姫子を探しに行くと、宇宙ステーションの主であるヘルタもそこにいました。ヘルタは主人公がどうやってカフカに埋め込まれた性格をその体で安定させているのかがすごく気になり、主人公に彼女の実験に付き合うように指示します。ヘルタは今作初登場のキャラクターです。そして天才クラブとは簡単に言うと知恵のアイオンヌースに認められた天才たちの集まりという認識で OK です。そしてここで面白いこともヘルタは言っていました。宇宙ステーションヘルタは主人公の体内に入っているまだ覚醒していなかった状態の性格を拘束するために作られたものでした。さらにヘルタはブルーを災いから守るためにこの宇宙ステーションを作ったとも言っていました。つまりこのブルーとは彼女の説明からして惑星かと思われます。主人公はヘルタの要請を受け入れ、彼女の研究に参加することになります。ヘルタの研究とは模擬宇宙に関するものでした。そして模擬宇宙とはアイオンたちの神秘を理解するためにヘルタと他3名の天才クラブメンバーと一緒に作った仮想空間のことです。ちなみに他のメンバーはルアン・メイ、スクリューガム、そしてスティーブン・ロイドとなっております。ルアン・メイはすでに模擬宇宙で登場していて、スクリューガムはイベントで登場済みです。現状スティーブンだけはまだ姿を確認できていません。ちなみに小柄の可愛らしい姿をしたヘルタは彼女本人ではなく、ヘルタがリモートで操作している人形とのことです。そしてそのリモート人形は何体もいて、意識を移すだけで動作する人形を変更できるらしいです。この模擬宇宙で何をしていたかというと、ヘルタは主人公すでに死んでいる開拓のアイオンアキビリに設定しました。こうすることで他のアイオンたちは主人公がアイオンアキビリだと思って交流してくるのではないかと彼女は思ったわけです。研究の結果、実際に他のアイオンからコンタクトされた主人公にヘルタは大喜びし、また研究に付き合うように主人公に言い渡しました。そしてヘルタの実験が一旦終了した後、
主人公は請求列車に乗り、姫子たちと一緒に旅に出ることを決意します。ここで初めて車掌のパムとも会います。なお、姫子の話によると、列車組の目的はすでに死んでいるアイオン・アーケビリの過去の線路をたどることでした。パムについてはまだ謎が多いので、この段階では請求列車の車掌という説明だけにしておきます。主人公が乗った請求列車は次なる目的地を惑星ヤリーロ6に決めた上で跳躍いたしました。なお、この列車の跳躍を簡単に説明すると、列車は瞬間移動やテレポートみたいな方法で違う次元に移動しているという理解で OK です。さあ、ここでまた一旦簡単にまとめましょう。1、主人公が目覚めた時は脅威が去った後だった。2、宇宙ステーションヘルタの主ヘルタと出会った。3、ヘルタは主人公がどうやって性格を体内に封印しているのかが気になった。4、主人公はヘルタの実験に付き合うこととなった。5、実験を終えた主人公は姫子たちと一緒に請求列車で旅することになった。6、次の目的地はヤリーロ6に決まったということになります。惑星ヤリーロ6にたどり着いた直後、主人公たちは次の星に跳躍ができないことをパムから説明されます。そして同時に性格が進路の邪魔をしているとも説明されました。ですので、性格の問題を解決するためにナノカ、タンコ、そして主人公の3人でヤリーロ6に上陸していきます。上陸後、雪原地帯を走っていると明らかに怪しいサンポ・コースキに出会います。サンポはベロブルクから来た古代遺跡を扱う商人と自称していました。なお、サンポは今作からの新しいキャラクターになります。そしてベロブルグとはヤリーロ6でただ一つ人類が住める場所になります。サンポは主人公たちとは争うつもりはないと言い、ベロブルグまで案内人を申し出ました。移動中、サンポはベルブルグにはシルバーメインという軍隊または警察のような組織について説明します。そしてそのフラグは見事に回収され、しばらく進んだ後、そのシルバーメインが現れ、サンポは捕まりたくないから助けてほしいと主人公たちに助けを求めます。そしてシルバーメイン側も主人公たちはサンポの共犯だと思い、主人公たちを捕らえようと戦闘を仕掛けてきます。この戦闘に乗じてサンポは一目散に逃げており、残された主人公たちは連戦でシルバーメインの長官ジェパードとも一戦を交えることになりました。なお、ジェパードも今作からの新しいキャラクターになります。激闘の末、ジェパードは主人公たちを捕らえようとしましたが、主人公たちはヤリーロ6の外から来たことを写真で証明することで、逮捕は一旦保留になりました。ジェパードは主人公たちの処遇はベロブルグのリーダーである大守護者に判断してもらうと主人公たちに伝えます。ジェパードに案内された主人公たちは孫悟の都ベロブルグへと到着します。たどり着いた後、7日の好奇心で都市について尋ねてみたところ、ジェパードはベロブルグの歴史を主人公たちに説明しました。その歴史を簡単に説明すると、今から700年前に宇宙から反物質レギオンという悪者が現れ、ヤリーロ6は戦闘状態になりました。そして人類はもうダメだって時に突然寒波が始まり、それによってできた永遠に続く大吹雪が宇宙から来た悪者たちを滅ぼしました。だが同時にヤリーロ6にも永遠に続く寒波が残ってしまうことになってしまい、人々が住める場所は孫悟のアイオン、クリフォトの加護を受けた都市ベロブルグだけになってしまったということになります。そして剣奏者とは、寒波が始まる前からヤリーロ6に宇宙から来た人たちであり、彼らがベロブルグの鉄壁を築き上げました。あと付け加えるなら、剣奏者は孫悟のアイオン、クリフォトの信者でもあります。さあ、ここでまた一旦簡単に現状を説明すると、1、主人公たちはヤリーロ6に上陸した。2、いきなりめっちゃ怪しいサンポと出会った。3、サンポは人が住む町に案内すると言った。4、ヤリーロ6の軍隊が現れてサンポを捕まえようとした。5、サンポは主人公たちを置いて逃げた。6、主人公たちは捕まるが
逮捕は一旦保留になり、とりあえず町へ移動した。7、逮捕するかどうかはヤリーロ6のリーダーが判断することとなったということになります。主人公たちはジェパートの案内のもと、ベロブルグのリーダー大守護者カカリアランドと謁見することになります。カカリアはこの時すでに主人公たちはヤリーロ6の外から来ていることを信じていました。主人公たちは自分らの目的が性格の脅威を排除すると伝えましたが、カカリアは主人公たちの理にならない行為を疑いました。そこで主人公たちは性格を取り除く理由は列車の旅を邪魔しているということを説明し、カカリアはそれを信じました。それからカカリアは主人公たちにホテルを手配し、翌日にまた性格の排除について詳しく話すことを約束します。だがしかし、この時点ですでにカカリアには怪しい声が聞こえている描写がされていました。性格が覚醒した世界には裂界が生まれます。そして裂界とは反物質レギオンが生まれるところであります。つまり性格が覚醒した世界は宇宙からの悪者が現れるという理解で OK です。そして性格はそれぞれの世界に適応した異なる災いを生み出すという性質もあります。主人公たちは手配されたホテルで一晩を過ごして次の日の会議に備えました。そしてその夜、主人公は過去の幼いカカリアと性格との会話をなぜか聞くことになります。性格は代々の大守護者になる人に幼い頃から声をかけて惑わし続けているということがこのシーンからわかります。翌朝、主人公たちは起きると、なぜか緊迫した雰囲気のシルバーメインたちがホテルの外で待ち構えていることを知ります。そこではシルバーメインのリーダー代行ブローネアランドと出会うことになります。彼女はカカリアが主人公たちに逮捕令を出していることを宣言します。カカリアの計画的な裏切りだと判断した主人公たちは捕まってはならないと判断し、7日の起点の中、封鎖された路地に逃げることに成功します。ブローネも逃げた主人公たちを捕まえるためにそこに追いかけていきます。主人公たちはしばらく外縁通路を進んだ後、自分たちがブローネとシルバーメインの部隊に囲まれていることに気がつきます。そこでブローネと戦闘になり、激闘の末戦況が膠着状態になりました。そこになぜかサンポが急に現れ、煙幕を使い主人公とブローニャを気絶させてしまいます。気絶の最中、主人公はまたもやカカリアの過去の記憶を見ることになります。カカリアは性格のささやきのもと、ベロブルグの上層部と下層部を分けることを決断してしまいます。これにより下層部の人たちは無理やり過酷な生活を強いられてしまうことになってしまいますが、性格はこれはより良い未来のためにとそそのかしていました。ここでの上層部と下層部を簡単に説明すると、ベロブルグの上層部イコール綺麗な街、ベロブルグの下層部イコールスラム街みたいな理解で OK です。ここでまた一旦現状を簡単に説明すると、1、ヤリロ6のリーダーカカリアに出会った。2、主人公たちはカカリアに性格が航路の邪魔をしているから排除するのを手伝うと申し出た。3、カカリアも OK 信じるからまた明日話そうぜみたいな感じで言ったのかな。4、次の日騙して悪い顔を実行したカカリアは主人公たちに逮捕状を出した。5、主人公たちはモンスターが出る危ない裏路地に逃げた。6、ヤリーロ6の軍隊は諦めずに追いかけてきた。7、その軍隊の隊長のブローニャと交戦した。8、引き分けになったところでサンポが現れて全員気絶させた。9、気絶中主人公はカカリアの過去をまた見ることになった。10、カカリアは過去からずっと性格から精神攻撃を食らっていたとなります。夢から覚めた主人公はサンポとナターシャが話しているところを目撃します。話を聞くと主人公以外はすでに起きていて、ナターシャとサンポは下層部で歩き回っている主人公の仲間とブローニャを探しに行かせるように指示します。ナターシャは意識を取り戻した主人公に気がつくと、主人公に現在の状況を教えました。それを聞いた主人公は仲間たちと合流するために下層部の町
ボルダータウンを探していきます。ナターシャは崩壊サードのキャラクターで、渡りガラスが元になっています。ほくろの位置とかが同じであり、ナターシャも渡りガラスの本名となっています。しかし本人というわけではなく、パラレルワールドの渡りガラスがナターシャという認識で OK です。そして遅延とは下層部の軍隊または警察のような存在だということになります。ナノカを見つけた主人公は、彼女がフックたちから炭鉱の行き先を聞き出そうとしている場面に出くわします。フックはかくれんぼで勝利したら教えてやるという条件を出してきたので、主人公とナノカはこれに勝利して炭鉱の居場所を教えてもらいました。フックは崩壊スターレールでの初登場のキャラクターになります。フックは炭鉱とサンポはボルダータウンのファイトクラブにいると案内しました。ファイトクラブに入ったナノカと主人公は、なぜか闘技場で試合をしている炭鉱を見ることになります。すかさず炭鉱の試合に参戦したナノカと主人公は、闘技場での戦闘に勝利し、ファイトクラブから離れるサンポを見かけ追いかけることになります。サンポに追いついた主人公たちは、なぜサンポが主人公たちを下層部に連れてきたのかを聞き出します。サンポが言うには、全員お尋ね者なので上層部ではすぐに捕まってしまいます。下層部なら安全だろうとのことでした。そして性格についての手がかりも、下層部では遅延が持っているとも聞かされます。炭鉱をファイトクラブで勝たせるのも名を広めれば遅延に会えるということでしたが、サンポは裏でこっそり稼いでいたようですね。それから主人公たちはサンポと一緒に遅延のメンバーを探すためにボルダータウンを歩き回っていると、流浪者に絡まれているブローニャを見つけます。主人公たちが助けに入ろうとしたところで、先にゼーレが助けに入りました。ゼーレは崩壊サードにも存在するキャラクターです。設定は崩壊サードをイメージしていますが、パラレルワールドのゼーレという認識で OK です。ちなみにゼーレも遅延の一員です。ゼーレがブローニャを助けた後、ブローニャが上層部の人間だと知ったので、お互いの意見をぶつけ合った後、ゼーレは遅延のボスがブローニャに会いたがっていると言いました。この時サンポが主人公たちの目的を説明したことで、主人公たちはゼーレと一緒に遅延のボスに会うために行動することになります。ここでまた一旦現状を簡単に説明すると、1、気絶から起きた主人公は自分が下層部にいることを知った。2、主人公は一人ぼっちになったので他の仲間を探しに行った。3、道中面倒事を片付けながら仲間たちと合流できた。4、その過程でサンポも見つかった。5、サンポからなぜ下層部に連れてこられたかを知った。6、下層部の軍隊の隊長ゼーレが襲われてたブローニャを助けた。7、サンポがゼーレに説明してゼーレと一緒にゼーレの軍隊のボスに会いに行くことになったとなります。ゼーレが言うには、大航区で甲府と流浪者の争いがあったので、遅延のボスはそこで対処しているとのことでした。大航区に入った主人公たちは入り口でナターシャを見かけます。彼女は主人公たちに今回の争いの原因は急に現れた鉱脈の権利をめぐってのことだと説明されました。それから遅延のボスの居場所を確認した主人公たちは大航区の奥へと向かいます。少し進むと主人公たちは新たな状況を知ることになります。行動はすでに甲府も流浪者も寄せ付けないようになっていて、第3の勢力のロボット軍団に制圧されていました。行動の奥まで進んでいくと、そこにはクラーラとスワローグがいました。クラーラは甲府と流浪者がお互いに怪我をしないようにと思い、スワローグに頼んで鉱山を封鎖していたのです。主人公たちと少し会話したクラーラとスワローグは、大航空以外の重要な拠点を守るために一旦離脱します。そして残された主人公たちはスワローグの配下と戦うことになりました。クラーラとスワローグは本作で初登場のキャラクターです。スワローグの配下に勝利した主人公たちは遅延のボスを見つけました。主人公たちは遅延のボスから性格を知る可能性がある相手は先ほど見かけたスワローグだということを知ります。ここで詳しい話はまた後日ということになったので、主人公たちはホテルで一泊することになりました。ここでまた一旦現状を簡単に説明すると、1、ゼーレの軍隊のボスオレグがどこにいるのかを知った。2、
道中の面倒事を片付けながらその場所の最深部にたどり着いた。3、最深部ではロボットたちの親玉スワローグと謎の美少女のクラーラと出会った。4、クラーラはスワローグの推しだった。5、スワローグとクラーラは中ボスを残して離脱した。6、中ボスを撃破した主人公はゼーレのボスと出会った。7、ゼーレのボスは一晩休んでからまた明日話そうぜと提案したということになります。以前上層部でブローニャたちに追いかけられた主人公たちは警戒のためにホテルの前に見張りを立てる話をしていたところ、ブローニャが自ら進んで見張りをしたいと申し出ました。ブローニャの提案を受け入れた主人公たちはホテルで一睡しました。この時主人公はまた過去のカカリアの記憶を見ることになります。今回の記憶はカカリアが本当の娘を失った時の状況を見せていました。つまりブローニャはカカリアの本当の娘ではなく、カカリアの本当の娘はすでに他界していたということになります。この時性格はカカリアの娘は死んだのではなく、性格が約束する未来の先で待っているとカカリアを再びそそのかします。性格はカカリアの母性を利用して完全にカカリアを洗脳することに成功していました。カカリアの過去を見た主人公は深夜に目が覚めてしまったので、ホテルの外で見張りをしているブローニャと会話しに行きます。ここの会話でブローニャ自身も下層部の現状を改善したいと言っていました。その後ブローニャと主人公は会話しながら街を散歩していると、ゼーレとナターシャと出くわします。それからナターシャの依頼で主人公はブローニャそしてゼーレと一緒に劣化に侵食された街リベットタウンに向かい医療品を調達することになります。主人公たちは目的の医療品をリベットタウンで一番高い場所の孤児院にて発見いたしました。今回の探索過程でブローニャがかつては孤児院で過ごしていたことも分かり、さらにはカカリアの養子だということも判明いたします。そしてブローニャは自分が未来のベルブルグのリーダーとしてちゃんとやっていけるかどうか弱気になっていたところ、ゼーレの激励で立ち直ります。この一連のイベントでゼーレとブローニャはすっかり意気投合することになります。イチャイチャしやがって。さあここでまた一旦現状を簡単に説明しましょう。1、主人公たちはホテルのトラウマのせいで見張りをしようとしていた。2、ブローニャが自分が見張りをすると申し出た。3、主人公は熟睡かと思ったらまたカカリアの過去を見た。4、変な夢見たと眠れなかった主人公は外で見張りをしているブローニャと雑談しに行った。5、ブローニャも現状マジでねえわという感じで現状を改善しようとしていることを知った。6、ゼーレを見つけた主人公たちは医療品を探すお使いクエストがスタートした。7、ブローニャとゼーレはまさかの同じ孤児院で育った。8、ゼーレとブローニャイチャイチャし始めたとなります。医療品も手に入りナターシャのところに戻ろうとした時、主人公はクラーラも近くに来ていることを発見します。どうやらクラーラも流浪者のために医療品を探していたということなので、主人公たちはクラーラにも物資を分け与えました。それからナターシャに医療物資を渡した主人公たちは遅延のボスから性格のことはスワローグに聞くのがベストと聞いたので、スワローグに会うためのガイドを紹介されます。待ち合わせに行くとそこにはサンポがいました。サンポは主人公たちを機械集落に案内します。そこで様々な試練を乗り越えた主人公たちはスワローグにたどり着く直前の門で足止めをされてしまいます。そしてクラーラの権限がないとスワローグに会えないと分かったので、クラーラを探し行くことになりました。この時サンポもいつの間にか消えていました。その後主人公たちは危機的状況からクラーラを救ったり、クラーラの問題を解決したりしながらスワローグに会えないかとクラーラを説得しました。そしてようやくクラーラの了承を得た主人公たちはついにスワローグに対面することになります。主人公たちはスワローグと平和的対談を望みましたが、性格というキーワードを言ったところでスワローグは主人公たちを排除すべき対象と認識してしまいました。スワローグとの激闘が始まり、主人公たちが劣勢になったその時、
まさかサンポがヒーラーのナターシャを引き連れて戻ってきたことで、主人公たちの HP は回復し、最終的にスワローグに勝つことに成功します。ナターシャがスワローグにとどめを刺す直前で、クラーラが必死にスワローグをかばったことで、この戦闘は終了しました。それからクラーラはスワローグに彼女の願いを伝えたことで、スワローグは性格の秘密を主人公たちに教えることにしました。スワローグパパ、娘のお願いは絶対である。スワローグはここで過去に録画した性格に関する動画を主人公たちに見せました。そこでの出来事をまとめると以下のようになります。1、ヤリーロ6の終わらない寒波は性格が原因であった。2、性格を起動したのは初代ベロブルグのリーダーアリサ・ランドだった。3、性格は破壊できない限り国民にこのことを知られてはならなかった。4、性格は代々のベルブルグリーダーを洗脳しようと試みていた。5、この秘密は代々のベルブルグのリーダーが隠蔽していたということになります。性格の真実を知った主人公たちはこの問題を解決しようと上層部に行くことを決意します。そしてナターシャは先に下層部のホテルで休んでから向かった方が良いと言われます。さあここでまた一旦現状を簡単に説明すると、1、主人公たちは目的の医療品を確保した。2、同じく医療品を探しに来たクラーラと出会った。3、クラーラにも医療品を分け与えた。4、性格についてスワローグに聞くのがいいので会いに行くこととなった。5、いろいろ問題解決したりクラーラを説得したりしてようやくスワローグに会えた。6、説得のつもりがまさかの全面戦争になってしまった。7、スワローグに勝って、そしてクラーラがお願いしたから性格の秘密を教えてもらった。8、ヤリーロ6で性格を最初に起動したのはまさかの初代ベロブルグのリーダーだったということになります。主人公たちがホテルで休んでいる間、ゼーレはブローネの悩みを聞いていました。ここの会話でブローネはカカリアに真実を問い詰める覚悟を決めることになります。このシーンでゼールとブローネアの関係はかなり良好的な状態になります。どう受け取るかはあなた次第。次の日、主人公たちはゼーレ、そしてサンポと一緒に上層部に戻ることになります。この時、ブローネアは主人公たちに手紙を残して一人ですでに上層部に戻っていました。その手紙にはブローニャの覚悟と、そしてもし不測の事態になったらランドゥ姉妹を訪ねるようにと書いてありました。上層部に戻ったブローニャはカカリアに直接真実を問い詰めていました。最初はブローニャを娘のように心配していたカカリアも、ブローニャが性格の話になると冷酷なカカリアに戻っていきました。カカリアはブローニャを捕まえようとしますが、ブローニャが必死に反論したところ、カカリアはブローニャを正確に合わせると言いました。話は戻って主人公たちへ。上層部に戻った主人公たちはまずランドゥ姉妹の姉のセーバルに会いに行きます。セーバルに会った主人公たちは性格について、そしてブローニャの現状についても話しました。セーバルは主人公たちの状況を理解し、そして主人公たちの力になると言いました。ランドゥ姉妹の姉がセーバルで、弟がジェパートになります。両名とも今作初登場になります。セーバルは昔性格を研究していたせいでカカリアから学会を追放されたと言っていました。その上、彼女とカカリアは昔親友だったのですが、カカリアがベルブルグのリーダーになってからは完全に人が変わってしまったと表現していました。説明を置いたセーバルは主人公たちと同行して性格を探しに行くこととなります。ここでまた一旦現状を簡単に説明すると、1、ブローニャとゼーレは上層部に戻る前にまたイチャイチャしていた。2、ブローニャは一足先に上層部に戻ってカカリアに性格の真実を確認しに行った。3、ブローニャは主人公たちがもし困ったらセーバルとジェパードを訪ねろと言った。4、主人公たちは上層部に着くとセーバルに会って現在の状況を確認した。5、セーバルは主人公たちと同行して性格を探すこととなったとなります。
セイバルの話によると、性格はシルバーメインの禁区を越えたその先にあるので、セイバルの案内のもと、まずはシルバーメインの禁区にたどり着きます。ここで主人公たちは回転する橋に足止めをされたり、セイバルの元バンドメンバーがもう臭いとか臭くないとかで足止めされたりされながら、なんとかシルバーメインの禁区の出口へとたどり着きます。ですが、あと一歩のところでセイバルの弟ジェパードが立ちはだかれました。彼はとても規律を大事にするタイプなので、セイバルの説得も通じることなく、全力で主人公たちを阻止しようとしてきます。激闘の末、ジェパードを任した主人公たちは改めてブローネの手紙をジェパードに見せることができ、ここでようやくジェパードの誤解が解けます。もう先に見せてくれよと思ったのは自分だけではないはずです。誤解が解けたジェパードは主人公たちをシルバーメイン禁区の先に行かせるために、襲い来るモンスターの軍勢のおとりになろうとしますが、主人公たちはジェパードと共闘して敵を撃退していきます。ようやく進める状況になった主人公たちですが、ジェパードは主人公たちとの戦闘で負傷していたので、セイバルは弟を助けるためにジェパードと一緒にシルバーメイン禁区に残りました。これによりようやく主人公たちはシルバーメイン禁区を越え、ついに残響回路にたどり着きました。この場所で主人公たちはカカリアとブローネの会話の回想を見つけることになります。この2人の会話の内容を簡単にまとめてみると、洗脳されてしまったカカリアは何世代にもわたって性格の誘惑を我慢するくらいなら、さっさと性格がもたらす滅びを受け入れてしまえばいい、そして新しい時代になろうという感じです。それから初代ベロブルグのリーダーであったアリサ・ランドが正確に願ったため寒波が始まってしまったこと、そしてスターピースカンパニーが作った装置で性格を収容していたことも明かされていきます。ここでの主人公たちはドアを通るために動力源やら回る橋やらで足止めを食らいながら、ようやく残響回路の奥へとたどり着きます。奥へとたどり着いた主人公たちを待ち構えていたのはカカリアの残響でした。簡単に言うと本体ではなく幻影みたいなものですね。そしてカカリアの残響を倒した主人公たちは最後の決戦の地トコフユミネに向かいます。さあここでまた一旦現状を簡単に説明すると、1、セイバルの案内で性格がある場所の一歩手前の砦まで来た。2、だけどそこにセイバルの弟のジェパードが阻止してきた。3、姉に勝る弟などおらぬという感じで主人公とセイバルはジェパードに勝った。4、ジェパードとの誤解も解けて砦よりも先に進めるようになった。5、しかし大量の敵が砦を攻めてきた。6、姉ちゃんは弟を心配して主人公たちと別れ砦に残った。7、先に進んだ主人公たちはいろいろ問題を解決して最奥へとたどり着いた。8、そこにはカカリアの幻影がいて主人公たちの前に立ちはだかった。9、カカリアの幻影に勝利した主人公たちは最後の決戦の地へと向かったという感じになります。トコフユミネの頂上にたどり着いた主人公たちはカカリアとブローニャを見つけます。カカリアはブローネに対して性格が正しいと洗脳している最中でした。カカリアはここでブローネに最後の選択肢を迫ります。世界を一度滅ぼしてから新しい世界の母になるか、それとも以前のベルブルグのリーダーのように愚かにも抗うのかを選べと言ってきました。ブローネの意志は固く、母カカリアの勧誘を跳ねのけ、神を演じる母を全力で阻止しようとします。これを聞いたカカリアはブローネに失望し、自分の手で世界を終わらせるために性格の力を使います。これにより過去の遺物の造物エンジンという超巨大ロボットを起動し、主人公たちと最後の戦いを始めました。ちなみにこの巨大ロボは実は戦闘用に作られたわけではなく、かつて宇宙から来た剣争者たちが使う土木工事用のロボでした。巨大ロボの力はすざましく、主人公たちが苦戦していたその時、空から赤いレーザーが巨大ロボの右肩を破壊しました。このレーザーは主人公で待機していた姫子が放った一撃でした。
このチャンスを無駄にしないためにも主人公たち全員一致団結して主人公をカカリアの元へと送り届けます。これが神の力。カカリアと1対1になった主人公は全力を振り絞りますが、性格の力を完全に解放したカカリアの前になすすべもなくやられてしまいます。致命傷を負ったはずの主人公はなぜか今回も死ぬことはなく、気がついたらまた見たこともない宇宙空間に意識が飛ばされていました。主人公は無意識にこの空間は宇宙ステーションヘルタにて壊滅のアイオンナヌークに一別された時と同じ空間だと悟ります。ナヌークは私をちらっと見てた。まさか。そして宇宙の中心にたどり着いた主人公は幼女の姿をした守護者の医師を見かけることになります。そこで孫悟の医師は主人公に彼女たちは性格の意志に抗えなかったと言い悔やみ諦めていました。ですが主人公はまだチャンスはあると反論し、孫悟のアイオンの加護を再び得られるか試すために宇宙の中央の武器に触れていきました。これは後から知ることになりますが、この宇宙の中心で浮かんでいる武器、これはベルブルグ初代のリーダーアリサ・ランドが使っていた槍です。そしてそれに触れた主人公は見事に孫悟のアイオングリフォトに認められ、新たに孫悟の加護を得ることとなりました。この瞬間主人公の意識は再び現実に戻りました。主人公は孫悟の力に目覚めたことによってアリサ・ランドが使っていた炎の槍を使いこなすことができるようになっていました。主人公は孫悟の力のおかげで巨大ロボも制御できることが分かりました。再び仲間たちと合流した主人公はカカリアとの正真正銘の最後の一戦が始まります。孫悟の意志は選択した。貴様らは世界の究竟を何も理解していない。その先に待っている結末を何も知らない。たとえ滅ぶ運命だとしても私たちは手を取り合い勇気を持って暗闇の中を歩いていく。いやいや、うちらがいる限りそんな結末は絶対にありえないから。性格が性格の力は私と共にある。貴様らは旧世界の崩壊を前にどうしているだけに過ぎない。希望だ。誰の意志だよ。ランス戦闘準備。ああ、騙されたのか。激闘の末ついにカカリアに勝利した主人公たちでしたが、カカリアの体内にあった性格が暴走を始めてしまいます。カカリアは暴走する性格の力を自分の体内へと押し戻しましたが、これによりカカリアは性格とともに消滅してしまいました。そう、カカリアの最後の母としての笑みとともに。終わったわね。お母様、あなたは夢から覚めることはできましたか？
それから主人公たちはいろいろ後片付けをした後、宇宙に滞在している請求列車に戻っていきました。さあ最後にまたここまでを簡単に説明すると以下のようになります。1、決戦の地にたどり着いた主人公たちはカカリアの目的を知った。2、ブローニャはカカリアの勧誘を断り阻止しようとした。3、カカリアは巨大ロボを起動して主人公たちを排除しようとした。4、姫子が宇宙から援護射撃をして巨大ロボを一時停止させた。5、この隙に主人公の仲間たちはあうんの呼吸で主人公カカリアの前に送り届けた。6、律者の力じゃなくて性格の力を覚醒させたカカリアの前に主人公は敗れた。7、主人公はヤリーロ6を守ってきた神の力をもらった。8、最高な BGM とともにカカリアに勝利した。9、カカリアは性格とともに消滅した。10、救われたヤリーロ6を見届けた主人公たちは次の星へと向かったということになります。ここまで見てくださった皆様本当にありがとうございました。これにて崩壊スターレイルのストーリー解説動画パート1のヘルターステーションからヤリーロ6までの、パートとなります。これからも崩壊スターレイルで何かシェアできるものを発見でき次第動画を作っていきますので、もしよろしければ高評価とチャンネル登録もお願いいたします。それでは皆さんまた次回の動画でお会いいたしましょうが、以上ペパンダからでした。ではではです。